はい、どうも。前回の続きです。今日はエンジン始動やっていきます。燃料をつないで、入っていってる感じも特に違和感もなく、大丈夫だと思うんですけどね。これでダメやったらもうキャブ変えなあかんね。夢も見ました。ちゃんと同じ数値というか位置で揃ってますし、インシュレーターも特に問題なしで、頼むでうまくいってよ。いい感じです。エアクリもね、純正入れました。イグニッションもやったしね、これでうまいこといくでしょう。バッテリーも充電 OK。ほぼガソリン。膨張はこれか。ある程度アイドルの人は演出してるんですけどね、オーバーフローじゃなくて、5年開けて、すぐ出えへんのじゃないよ。ちょっとラグがあるんですよ、タイムラグが。ちょっと撮影できてないと夢もちゃんとね、フォローしたんですよ。ガソリンの方めっちゃ黄色になるけど、何なんこれ。長さびでようかな。多分これしたら、ちょっと今熱持ってセロがね、焼けてるから。
すげえ。MS 久々にやってみようか。こいつはなんでこんなかかりねえんやろな。マジでかけてませんからねこれ。一瞬かかるからな。多分チョークそこだけ引きますけど。よいしょ。ね、何なんでしょうねこのかかりの良さ。一番古いバイクが一番ええってどういうことや。はい、まあほんならもうやっと目処ついた。これで仕上げていけますわ。